皆さん、こんにちは。ジャステレ、チベット This Way へようこそ。私はチベットテレビのバイゾムです。チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。中国に拘束されたチベット人僧侶が依然として消息不明。亡命チベット人議会議長がチベット支援者ダドゥ・マンドレーカル氏の逝去に追悼の意を表明。中央チベット政権がダライラマ王の4つのコミットメントについて1週間のトークシリーズをオンラインで開催。チベット議会の第10回議会、来年3月に開催決定。チベット政策研究所がヒマラヤ文化遺産の講演会を開催。台湾のチベット事務所代表にゲルサン・ゲルゼンバワ氏が就任。書籍、亡命での自由のアサム号出版。約1年半ほど前に地元の中国当局によって任意逮捕されたチベットのガバ地域出身のチベット人僧侶リンチェン・トゥルディムさんは今まだ行方が分かっていません。トゥルディムさんはチベット語の保護を強く支持しており、2019年8月1日に拘留されました。トゥルディムさんの家族は、トゥルディム様が任意逮捕され、周囲との連絡が絶たれた拘束から8ヶ月が経過した後の2020年3月23日に、トゥルディムさんを分離主義者であると主張する中国語の公式通知を受け取りましたが、トゥルディムさんの安否や居場所などそれ以上の情報は伝えませんでした。トゥルディムさんの家族が当局に出向くたびに違った場所の違った時間を告げられ、トゥルディムさんの安否を心配する家族には大きな懸念が生じました。チベット人僧侶リンチェン・トゥルディムさんは亡命したチベット人とメッセージングアプリ WeChat でチベット関連の問題について話し合ったとして2018年に拘束されました。チベット亡命議会ペマ・ジュネ議長は2020年11月27日に病気で亡くなった著名な社会活動家で熱心なチベット支援者であるシリダ・ドゥ・メンデルカーさんの遺族に心からの追悼の意を表しました。ペマ・ジュネ議長は深い悲しみを表しながら、シリダ・ドゥ・マンデルカーさんは私たちの大義のためにその時間とエネルギーを精力的に捧げてくださいましたなどのメッセージを送りました。ダライラマ王が今年85歳を迎えられ、第15期内閣が率いる中央チベット政権は2020年から2021年をダライラマ王への感謝の年として設定しました。これはダライラマ王がすべての衆生の幸福のために捧げてこられた85年にわたる輝かしい年月を祝うものです。この1年間にわたる祝賀の一環として中央チベット政権の情報国際関係局はダライラマ王の4つの柱となるコミットメントに関する1週間にわたるトークシリーズを開催しています。12月4日から10日までの1週間にわたって開催されるこのトークシリーズには15の言語の19カ国から120人以上の講演者が参加します。新型コロナウイルスのパンデミックによって予期せぬ課題が生じましたが、今社はダライラマ王への感謝の年という肌の下で、法王の反省とこれから示される遺産を祝って、世界中で数多くのプログラムと活動を計画しました。Languages that we have this time around is Tibetan in Tibetan, English, Spanish, Hindi, Chinese, Japanese, Russian, Mongolian, Nepalese, French, German, Portuguese, Italian, Vietnamese and Korean. I'm happy to say that we have been able to manage a virtual talk series this time to celebrate His Holiness the Dalai Lama and also to express our gratitude to him.
第16回亡命チベット議会事務局からの最新の発表によると、議会の第10回は2021年3月15日から31日までの15日間にわたって開催されます。チベット議会の議員は2021年3月14日に議会事務局に出席を登録するよう求められています。チベット政策研究所はヒマラヤ文化遺産と題したトークシリーズを主催しています。それはヒマラヤ地域の神聖な僧院について、僧院長、指導者、管理官、研究者、執筆家、学者が講演を行うものです。チベット事務所キャンベラの中国連絡責任者であるゲルサン・ゲルセンバワ氏がチベット事務所台北の新しい代表に任命されました。ゲルサン・ゲルセンバワ氏はチベット議会の元議員で第14回議会と第15回議会に出席しました。ダライラマ王の2冊目の実典、亡命での自由のアサム語版であるブラバサット・ムクターがアサム語の読者に読めるようになりました。パダム・シェーリー勲章を受賞した著名な作家の石戸地トンチクさんが翻訳し出版されました。今週のニュースはここまでです。次回またお会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。